アニヤモートークファイトファイト一発みたい。ウラジャー山下です。小林博之です。ゼブライン松井です。バタモンカイです。お願いします。多少の探り合いはありつつそうですね、今週も新鮮だから、ね、動画のコメントにお返事をしながらトークをしていきたいと思います。はい、さあ今週は待ってましたのさくらちゃんが上がった中でございます、はい、というわけなんでいきなりコメントが来ております。河合さんに読んでいただきたいです。どうぞ。イエーイ、はい、やった。あ怖いな読ませるタイプの。これは夏綺麗に読ませていいやつなの。1個目です。しかも1番に見れました。ありがとう。ありがとうございます。毎度毎度コメントすみません。いいよ。おー、はい、念願の河合さんのさくらちゃん映画の衣装ですね。かわいい。やった。私がアニメに目覚めたきっかけがさくらちゃんなのですっごく嬉しいです。以前の弱虫ペダルの新海さんの動画でリクエストしてから首を長くして待ってました。河合さんのさくらちゃんめちゃくちゃ可愛いです。これからも動画見ます。長文すみませんでした。嬉しい。ありがとうございます。はい、このような感じでさくらちゃん良かったみたいなコメントがたくさん来ております。ついにみたいなね。散々振ってたもんね。いつかやる、いつかやるって言って、そうですね、最後にやるって言ってましたからね。最後、まあ、その最後になるまでにやるというわけで ね今日はねしてないんですけど ねもうしばらくね。いやいやいや、やっぱまだちょっと心のケアが必要。違います。そういう理由なの。今日休んだ理由、そういう理由。はい、もういろいろ来ますよ。さくらちゃんやっとですね、可愛いです、これからも頑張ってください。ありがとう。あります。なんとちょっと関係ない質問来ちゃいましたね。あ、いいですよ。質問です。前の動画結構前のでバイトの話をしていたんですが、解散は何のバイトをしているのですかと。ね、ビジネスホテルの客室清掃と、あとコーヒーショップと、あとバー。まあ、忙しいっすね、会社さん。3つ掛け持ちですか。3つ掛け持ち、うん、ってことをだいぶ稼いでんじゃないんですか。それがね、うん、なんかいつもキャッシングしちゃうの。じゃキャッシングしないからバカは。毎月ね、すっごいキャッシングしちゃうの。キャッシングしてるからそれが次によって伝わる。だからキャッシングしちゃった分を稼がなきゃいけないから。働いても昨日もね、同人誌買うためにキャッシングしちゃったの。理由出たじゃん、今理由出たじゃん今。わかんない。不思議、こんなに働いてるのに ね同人誌と、同人誌とコスプレですげえ使ってるから。わかんない。バカ2人多い。笑えねえわ。年金払ってない。払え。はい、死ぬっけない。死ぬっけない。最低。続きまして、はい、さくらちゃんです。本当にさくらちゃんから出るの来た。さくらちゃんから違います。マジか。さくらちゃんの動画に、さくらちゃんの動画にくれた人です。あ、なるほど。ちょっと言葉だよね。本当に可愛いです。ありがとう。すごく似てるのでまたまたやってほしいです、うん、そしてリボンを役に立てて何よりですか。あー、ありがとうございました。リボンの方です。助かりました。リボンの方、リボンの騎士ですね。ありがとうございます。美味しいドーナツありがとうございます。はい、待ってました。さくらちゃん、かわいさん大好きです。美味しい。あと夏希姉やんのさくらちゃんすごく似合ってます。かわいいです。レイヤーさんの発想はすごすぎます。これをそう使うのって驚かされます。私もそういうレイヤーさんになりたいです。さくらちゃんのコスプレしたらレイヤーやめちゃうのかと思いました。前さくらちゃんのコスプレするまでレイヤーやめないって言ってたので。ね、そうね、ね、やめてはないです ね。だ第二ステージに、第二ステージ、ね、やっと第二なの。もう一旦卒業したから一回、そう、ちょっとしばらくね、すぐ復帰するでしょ、どうせ復帰してくださいよ。はい、さくらちゃん似てますね。やった。キャットドゥにも眉毛コーティング売ってましたよ。ああ、ありがとうございます。でもリアルはあるんですね。そう、信じられないからダイソーの人が変えた時に失敗するのが怖いんだよな。そうですね、まあ100円だからね、すぐ人を疑う癖があるから。はい、続きまして、河合さん、さくらちゃん似合う、可愛い、この髪色似合いますね。山下さんの髪の毛サラサラ。何、何、巧妙なアンチ来たよ。違います。巧妙なアンチなの。髪の毛アンチではないですよ。山下さんはサラサラ、夏希リアンはモッサモサみたいな。逆にっていう、難しいの。違うでしょ。ずらかまったし、髪かき上げるロールジムの回だっけ、あの回は。あー、そんなこともあった。すごい可愛いです。やった。いいがいっぱいついた。はい、ありがとうございます。続きまして、またもの河合さんのコスプレ大好きです。ツイッターフォローしました。あ、お、ありがとうございます。ありがとう。フォロー最近増えてるんですもんね、結構。めちゃめちゃ増えてる。ザワチンまとめ画像集の人ですか。ボットじゃねえ。それボットじゃねえ。俺なんか最近ボットからしかフォローされないんだけど、衝撃映像集とかキングオブコント動画集みたいな。とか、うん、猫の動画集とか。あ、くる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 。はい。芸人のお兄ちゃんに毒舌を言う
妹ボットとか。なんだそれ。何にフォローされてるんですか。一番芸人っぽくないのね。はい、さくらちゃん可愛いです。ありがとう。私にとってカードキャプターさくらコスプレ欲求を沸かせてくれた作品なので嬉しいです。今度は小林さんでシャオランくんコスを見たいです。もしくはゆえとか友達ちゃんもお願いします。松井さんはくじんなくさんはどうですか。分からなかったら松井くんもちゃんと勧められたよ。ちょっとあもう一回何言ってるか読み方が分からなかったんですよ。うん、秋月なくるさん、なくるちゃんね。じゃあどうですか。なくるちゃんが、え、松井くんって書いてある。松井さんは松井くんがナクルちゃんは無理。無理。笑とるからもはや怒る。ナクルさんが自分ちょっと。あとゆえちゃんは、ゆえちゃんじゃない、ゆえさんは夏希が大好きな人だから絶対に小林にはやらせない。それは解散でいいの。絶対にやらせない。やらせるもんが。シャオランくん。シャオランも解散でいい。全部解散で。全部解散。全部解散でやろうよ。ゆえさんはかっこよすぎて無理。好きすぎてできない。絶対できない。俺ナクルちゃんは否定されてる。ナクルちゃんは、俺ナクルちゃんいけんだろ。お前笑ってんだろ。違って笑ってんじゃねえよ。面白くなってんだよ。何受けちゃってんだよ。ナクルちゃんって。どんなキャラ、どんなキャラ。ちょっとじゃあナクルちゃん。ルビームーンわかんないか。ルビームーンわかんないな。いや、ナクルちゃんはあのほらスッピーの横にいるさ、あのエリオルくんとか横にいるさ、トーヤ兄ちゃん大好きなさ、お姉ちゃんだよ。お姉ちゃんかよ。お姉ちゃんね。あのナクルちゃん。なんかスキンシップ激しい姉ちゃんだよ。だから松井くんには無理。いや、いけんだろうよ。いや、調べてよ。激しい出た。いや、ほら、もうそっくりじゃねえかよ、ナクルちゃん。そっくりってなんだよ。ナクルちゃんだろ。違う、ハッピーじゃない。それ、北本さんでしょ。ああ、それか。でしょ、ナクルちゃん。ああ、この人ですか。いや、もうそっくりです。ナクルちゃん、ちょっとね、調べてほしい。じゃあ、皆さんもナクルちゃん調べてみてください。いや、それ松井くんやったら面白いね、確かに。いや、面白いよ。はい、というわけでここまでが河合さんゾーンでございました。短くない。せっかくね、念願のなのに。だってさ、小林の時あんなにコメントついたのにさ、なんかそれはあれ、たまにしかしないからで、なんか嫌なっちゃうね。勝負ネタ下ろしたのにね。とりあえずいろいろありますから次行きましょう。今週の注目アニメに1個目でありがとうございます。僕だけがいない街4話面白かった、ありがとうございます。アニラボトーク、はい、こんにちは。松井さん大丈夫でしたか。ありがとうございます。助けた小林事件簿。助けた小林事件簿ですね。同じとこ何回見て笑わせていただきました。小林さん助けられなかったですね。松井さんが引き返った後、小林さんは救出したんですが、イチャついてるのかと思いました。松井さんが椅子を戻して戻ろうとしたとき、足が上がってなくて大爆笑しました。もう本当面白い。松井さん大好きです。ありがとうございます。今僕の、僕待ちの話してた？助けられなかった。助けられなかった。で、この週、違和感感じた。俺死んでたの？もしかしたら。タイムリープしようとしたんだけど、もう一回同じところで何回もこけちゃって。何回もこける松井さん。ダメだ、小林助けてー。同じこと繰り返した。あれは思い入れの回ですよ。重いんだよ、松井君。シンプルに。なんだっけ？あ、これあれですね。普通歌のお答えですね。はいはいはい。なんだっけ、自分たちと自分の知り合いだけしかこうなんか合わせしないレイヤーどうですか、うんぬんに答えた結果の話ですが、質問の答えありがとうございます。気にしなくて楽しみますと。気にしちゃダメよ。はい、続きまして、また松井さんずっこけの話ですね。松井さん言いたくなかったですか。面白すぎたけど心配です。小林さんとラブラブしてて小林さんが羨ましいです。メス力が欲しい。メス力って言ってもまあまあ全力で持ち上げてたけどね。助けられるような思いが欲しい小林さんには。助けられなかったから。はい、ね、もう一回やり直してくれる。そう、河合さんが何度もあれ体験してた小林は。本当よ。なるほどね。あんなことあんなこと途中で河合さんと参加するんだから一度も助けられなかった。何回も殺してるだけだから。何度も俺は死んでるからね。あれが多分成功したパターンなんだろうな。一番マシなパターンだ。大体頭ずるむけて死んでた。死んでたんだ。じゃあ今だマシでしたね。あれいい未来が待ってた。よかった。河合さんのコスプレも激似で、おっぱの再現率もすごすぎて可愛すぎました。ちょっとごまかした。おっぱい、おっぱをにしてくれて、おっぱを迎えた。おっぱい、おっぱい、おっぱい、ごまかして。何も言ってんだ。楽しそうに。山下のかき揚げタイムも最高でした。ジューそのかき揚げじゃないです。かき揚げ揚げてない。油に衣つけたやつは負けて。違う、ラーメン屋だ。かき揚げ揚げないから。かき揚げかけていっちゃおう。大人なのでぜひ DJ 姿を見に来てください。ありがとうございます。そうだね、アニソンディスコのお話ですね。ぜひ来てください。ヤマピーかき上げるので。かき上げ銃撃って。はい、続きましてアニラボトーク、皆さんおはこんばんちは。かわいい。
やった昔のアニラボトークを全部見てきました。皆さん最初に比べてテンションの高さが上がっていてびっくりしました。よかった、ダメ出しだったら悪くなったよ。で最近おそ松さんグッズ集めにハマっていてどんどんとお年玉がなくなっていきます。でも3月におそ松さんの一番くじがあるので引こうと思っています。河合さんは一番くじ引きますか？長文すいません。予算はいくら？まずね、待つの一番くじでしょ、引けるかっていう問題だよ、うん、買えるかどうか、ね、東京で売り切れが、うん、ちょっと地方とか東京、ね、地方の方がいいよねっていう、うん、東京は売り切れでしょ。いや地方まで行くのかね。だって雑誌が表紙なだけで売り切れるみたいだよ、確かに。近年ないですよね、そこまで。ないよ、うん、ネットでも買えないんだよ。アイドルじゃん、うん、ねえ、昔のなんかね、流行りのものみたいな。まず行けるかだよ、本当に。でももう待つのやつもついていけないから、もうグッズは買わないよ、地味がないから。本当に欲しいのがあってちょっとやるかもぐらい、うん、まあ3日運が良ければやりたいなっていうぐらい、とりあえず、そう、おさまず兄さんのフィグマが欲しい。フィグマとエンドロイド、お願いします。お願いしますじゃないんですよ、ドールをね。ドールはダメですからね。から、はい、続きまして、はい、アニアボトークふつおた編についたコメント、はい、たくさんの質問に丁寧に答えていただきありがとうございました。河合さんと私も同じく窓巻きがすごく好きです。ストーリーが作り込まれていてキャラクターにも個性がありますと、うん、ありがとうございます。あります、うん、窓巻きの話させるとちょっと河合さん長くなっちゃう、ね、最近ね、樹脂末がね、樹脂末かな、樹脂末がね、ホムラちゃん、うん、うん、その闇感が樹脂末とホムラちゃん、え、なんか に見えてきたの、見えてきた、なんか救ってあげなきゃと、樹脂末が何度もあれもいや、なんかほら、なんか助けてあげないと精神的に病んじゃうから会社さん、なんか3日ぐらい徹夜した状態で見てないアニメ、大丈夫、変なこと言ってるけど今、いい松はもっと幸せな気持ちで見ていいものだと思いますけどね。もう病んじゃう解散が大丈夫かなこれ。涙流しながら見るんですかあれ。泣いちゃう。もっと楽に見ていいと思うな。まあ、危ないと思うな。ちょっと心配ですね。ね、はい、はい、続きまして、はい、あれですね、私の動画をどうやったら再生回数伸びると思いますか。ちょっとの方でしたね、質問にお答えいただきありがとうございました、うん、開封動画を中心に投稿頑張っていきます。なんかね、開封する動画をいっぱい、あ、そういうの、でも楽しいよね、開封動画、そうそう、ビスタパックみたいなやつとかね、はいはいはい、私の好きな作品は、うるせえよ、違う、うるせえよそれ開封しても顔がうるせえ、顔がそれしか出てこないから8割食べられてるやつ好きな作品はエアーです。キー作品のあるゲームをプレイしたのがエアーでした。オープニングの鳥の歌は耳に残るメロディー癒されますうるせえな、お前らその前が再生回数めちゃめちゃアップしてる。なんでだよ、このね、コーンとね、ナッツしか入ってないんですよ、この中には。絶対知ってんだよ、中身、みんな、中身知ってんの。知ってる、知ってる、知ってる、やんなくていいよ。やんなくていい、昔の YouTuber やんなくていいよ。5年前の YouTuber じゃない。で、ね、松井さん、それ本気ですか、冗談ですよね、思わず吹いてしまいましたって言ってるけど、松井さん何言ったんですか、何言ったんだっけ、なんか悪いこと言ったんじゃないですか。悪いことしろって再生数増やすために言ってたの、なんか女を置けみたいな話をしたかな、うん、あ、そうですか。なんかほら、なんか違法な感じの、なんかあー、ね、おっしゃいよ、ね、あ、そうだ、アップ動画、テレビ番組アップロードしろとかわけわかんないこと言ってる時あったら、いや言ってないよ、そんなことはね。はい、で山下さん、少しダイエットした方がいいと思います。それな、正解、30を過ぎると病気にかかるリスクが高くなりますからね、今の仕事で激痩せしたもののより、あ、すごい、アンチに見せかけた親心っていう、親心、正しいこと言ってる、ね、アンチっぽいけど、うん、でもヤマピーはちょっと激痩せした方がいいぐらいだよね、まあ、てか激痩せしたよね、山ピー一回ね、痩せたしましたね、でまたラーメン屋でバイトしてちょっと太った、うん、まあ、だって一回バイトばっかしてめっちゃ痩せたんだよね、はい、そう、ちょっと怖い痩せ方して大丈夫っていう、真っ白だけどみたいな、そう、はい、でもね、ちょっと痩せなきゃいけないなというね、そうだね、ちょっと今日の衣装もあってさ、お腹周りがね、目立っちゃうから、どうしてバイト変えたら痩せるんじゃない、ああ、そう、だからもっとね、バイト先で飯食わなきゃいいのかな、うん、ああ、そうだ、あの、でも食わないと死んじゃうよね、確かに、量減らそう、量減らそうね、夜だから、でももう物自体がだってさ、ラーメンだからさ、そうですよね、ね、炭水化物とか脂質を取らないのに、タンパク質もまかない、まかないチャーシューだけとかできないの、いや、まあできますけど、誰かが栄養管理してくれたらいいんだけどな、一緒にするね、誰かがな、そっち行くんか、ハッピーに夜弁当持たせてあげる、誰か味噌汁作ってくんねえかないいよ、小林頼むよ、行っちゃったよ、頼むよ、二人で、あ、お金貯めよう、はい、というわけで、続きまして、太田編についたコメント、はいはい、だがしかしだ、
はい、あ、分かってくれてありがとう。しなしですよ、ね、あのやたら父をまさぐってるバイン動画もツイッターの方にあ、ね、ぜひこれ見てない方見てください。はい、続きまして、こちらはあイヤイロについたコメントですね。お珍しい、初めてコメントさせてもらいます。いつも見てます。2000棟は打ち上げ花火の殻をつけてフィット感のある服を上から着ると二次元特有の前下がりでいいですよと。打ち上げ花火の殻、まああれじゃないですか、あのこれ六尺玉の半分に割れたやつとかじゃないですか、ね、ココナッツ的な、それ持ってる人いる、ねえ花火しかな、花火しか実家花火工場あれある家庭用とかでもない拙者花火師の方、まあ、要はあ、なくない、半円状の何かをつけてくれってことね、半球東急ハンズで買えるよ、東急ハンズでカプセルのあれとか買った方がよくない、まあそうですよね、100キロの中危ないし、なんか花火の飾って、二次元のあのありえないぐらいのまん丸さを出すって考えたら半球状の何かはあった方がいい、ボールでよ、ダメなの、でも半球じゃなきゃダメってことですかね、あボール半分に切れるやつ、えムックのタオルじゃダメなの、いやなんかもう本当になんか花火師なのか、そこの発想が打ち上げ花火の殻が家にあるのかっていう、ちょっとなんか違うもんなんですかね、あそれ的なものってことなのかな、まあいいや、はい、ヤーピーの輪郭に近いので私も顔のつき方を勉強中です、お互い頑張りましょう、頑張れ、そうです、頑張ります、うん、ヤーピーあんま顔つりたがらないからね、うん、そうね、自信持ってから、ヤーピーはね下手くそなことしないんだよ、下手くそなことをしない、なんか自分が下手だからって言ってね、やる努力をしないんで、上手くなる努力、もうマジのダメ出しが始まったんで、でこれ後でジョナサンで聞きましたね、ゆっくり、ね、はい、続きましてさくらちゃんについたコメントでございます、はいはい、どこのカラコンですか、ね、あれ、ね、ドルチェかな、うんうんうん、なんかね、撮って、はい、ドルチェみたいな、あドルチェですか、ドルチェです、ね、アイスしかわかんない美味しいやつ、このね、美味しいやつ、このね、見えるかな、これの緑です、それワンデーのやつなんですけど、発色いいんだよ、はい、ここの、うんうんうん、へー、ドルチェの、これはドンキホーテとかでも買える、これはね、ドンキじゃ買えないと思うけど、でも最近ズラ屋さんとか、はいはいはい、あと岡田屋とかで買えます、なるほど、なるほど、あとよろしいでしょうか、このね、破き方ですね、カエルの仕方、隠したのに、せっかく隠したのに、ここがね、ごめんなさい、ちょっとね、腕力が出ちゃったから、腕力って言えじゃない、下手くそ、隠し方下手くそ、いって違うでしょ、めんどくさかっただけでしょ、あの人ちょっとおてんばがね、出ちゃいました、ね、しっかり密封されてたから、ちょっとね、開けるのが大変だったんですよ、もうしっかり密封、しまい方、いや握力めっちゃ強いやつから、はい、続きまして、ね、おそ松さんのムツボたちについたコメント、いや怖いが、はいはい、これは外国の方なので、うん、意味がよくわかりませんでした、あちょっと英文できてる、そうなんですよ、怖いね、さらに和訳してみました、ね、でもわざわざ書いてるよ、今ね調べてたんですよね、ずっとリアリニギみたいなこと書いてありました、うん、で意味がねわかんないんですけど、ニギ NIGGY、うん、でもとりあえずね、ニガ、うん、ニギーの意味は何だったの、それは、まあ、それまた、ただね、ネギっ子みたいって言われてるんじゃない、おそらくね、え、そのスペルだったっけ、アンチ、どっち、ね、どっち、それだけが気になるからさ、うん、多分ね、普通にね、プリティとかついてない、多分、けなされてるのかな、どうなんでしょう、 NIGGI じゃん、 NIGGI ですよ、まあ、いいや、まあいいや、アンチだったら見てないでしょ、そうですね、ヤンピーが全然違うスペルで今ググってるの聞いた、俺は今はい、ちょっとビビって、サンキューユアンチ、ユアンチ、褒めてるかもしれないでしょ、褒めてるかも、 My name is アンチ、これがね、調べらんないですよ、俗語だったのかな、多分、そうなんですよ、全然ね、検索しても出てこない単語でした、そうなんですよ、オッケーオッケーオッケー、でもまああれですよね、英語の人たちね、前見られてるっていうことで、そうなんです、いいじゃないですか、届いたよ英語圏でっていう、うん、はい、というわけで、通常のコメントは以上でございます。少なくない、小林のに比べて、そんな怒る、ごめんなさい、もう、いや、たまにしかしないから、たまにしかしないから、だって久しぶりに河合さんの動画あげたのに、いや、もう怖いよ、しかも、怖えよ、もう俺はもうまた懐けねえやんか、埋まってく、心を病んで地面に埋まっていく、ひとしく人形になっていく、垂直になっちゃってるから、ディリディリッディ、もうコスプレ上がろうかな、コスプレおばさんやめないで、河合さん4月まで予定あるけど、あるんかい、やめれねえじゃねえか、コースプレ、コースプレ、いや先輩のネタ勝ち上がってほしい、二の腕パンパンおじさん、はい、じゃあ続いて普通か、ちょっといきましょう、ね、はい、はい、はい、ここでアニラボから告知があります、お、はい、アニラボが DJ デビューします、うっそうっそうっそ、びっくりです
びっくりだよね。DJ ってあの、はい、チェケラチェケラチェケラみたいなやつ。チェケラチェケラのするイベントにお呼ばれを。はい、2月の24日水曜日アニソンディスコガイデン。アニソンディスクとディスコと言いますと、はい、はい、吉本のバンバンバンさんが主催されていらっしゃるという。はいはい、そうです。結構長いことやってるイベントですよね。結構長いことやってるし、本編の方は結構盛り上がっていらっしゃる。結構外伝も夜中に平日にやってるイベントなのに数十人も集まるという。そうすごいね。すごいイベントでございます。ありがたいことでございます。楽しそうなイベントにっていうか楽しいんですけど、はい、参加するんですけど、その23時半から朝の4時まで、はい、うん、あ、もうオールナイトってことですね。オールナイトで、はい、新宿のロフトっていうところで、はいはい、やるんですけれどもね。はい、はい、歌舞伎町をかいくぐって地下に行ったらあるんですよね。お高いんじゃないですか。それがね、うん、入場が無料です。どっしゃー、小林、小林頼むよ、小林助けて。あっぶね、びっくりしますね。こんなに楽しいイベントがなんと無料で、無料で、こちらに我々も出させていただける。そう、そうで、お客さんもコスプレできるので、はい、ぜひね、なんかこうわちゃわちゃ楽しみに、はい、そう、結構喋って、そうだね、うちらの出番が終わったら、うん、ゆっくり喋れたりとかもするし、はい、もちろんもっとすごい DJ の方々の、うん、ね、DJ タイムを楽しむということも。でもね、あれだよね、そのうちら行ったんですよね。はい、はい、ちょっとね、はい、勉強させて、はい、行ったんだけど、なんかそのクラブとか行ったことないうちらでも楽しめるかも。そうですね、よくイメージする、そうそうそう、ちょっと怖そうな感じでは、ね、新宿っていう場所も相まって、うん、ちょっとイメージがね、うん、ありますけど、全然優しい環境で、ギャルとギャル男がワーチャー、ワーキャーしてるんかと思ったら、そういうんじゃないと、そういうんじゃなくて、ね、タトゥー入ってる黒人しかいねえのかと思ってたけど用心棒がね、うん、最初の入り口にいたりもしないと。はい、大丈夫でございますのでね、はい、なので年がね、ちゃんと超えてる方、夜出歩いていい方は遊びに来てください。はい、ということで、以上アニラボからの告知でした。待ってます。